鳴る夜は眠れない。会いたいを認めざるを得ない涙にちゃんと意味はない。ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる。おしゃべりして、噴水の周りで、みんな踊ってる。また。はい、皆さんこんにちは。今回の動画なんですけれども、ずっと真夜中でいいのにさんでマリンブルーの庭園という楽曲を歌って解説したいと思います。イエーイ。バラードは今回初めて解説させていただくんですけれども、すごくいいんです。この曲ぜひ皆さん練習してみてください。参考になったよという方はね、ぜひいいねとチャンネル登録、そしてツイッターもやってるのでツイッターのフォローもお待ちしております。それでは行ってみましょう。どうぞ。高鳴る夜は眠れない。会いたいを認めざるを得ない涙にちゃんと意味はない。ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる。おしゃべりして、噴水の周りで、みんな踊ってる、まだ。はい、それでは解説していきたいと思います。まず、ここの楽曲なんですけれども、雰囲気的には優しめに歌ってあげてください。強く歌わずにしてくださいね。高鳴る夜は眠れない。会いたいを認めざるを得ない。みたいな感じでいかずに、どっちかというと、ちょっとブレッシーな感じ、息が多めな感じで歌ってあげてください。高鳴る夜は眠れない。はい、ここなんですけど、たーにアクセントしてみてください。高鳴る夜は眠れない。ないって感じで、あーが下から上にずり上がっています。ないって感じですね。そして気持ち、語尾は息っぽくしてあげてください。高鳴る夜は眠れないって感じ、ちょっと息っぽくしてあげてください。そしてブレスして、会いたいを認めざるを得ない。はい、ここもですね、あーにアクセント、会いたいを認めざるを得ない、ないって感じで、なーにアクセントからのちっちゃいあーが入ってます。会いたいを認めざるを得ない、ないって感じ、ちっちゃいあーが入ってます。そして続いて、涙にちゃんと意味はない。はい、ここもですね、優しめに、涙にちゃんと意味はない。これあーが下から上にずり上がってて、その後ビブラートが入ってます。ビブラートのやり方は別の動画でアップしておりますので、ぜひよかったらご覧ください。涙にちゃんと意味はない、ないって感じですね。そしてブレスして、ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる。はい、ジュエリーを着飾るアリスも。はい、ここね、ちょっと高いので、私は若干ファルセット裏声っぽく歌ってます。ジュエリーを着飾る。ここら辺ね、ファルセット裏声っぽく歌っているので、もしよかったら、これもですね、ファルセットの出し方の動画を別の動画でアップしておりますので、ぜひご覧ください。ジュエリーを着飾るアリスも、アリスもっていう感じで、ちっちゃい E が入ってます。リーにアクセントしてあげると E が歌いやすくなります。ジュエリーを着飾るアリスも、アリスもって感じですね。その後、笑ー。はい、ちっちゃい A が入ってます。笑ー。下から上にずり上げてください。笑ー。ちょっと切ります。笑ー。てる、はい、てるって感じで、うが入ってます。細かいところまで丁寧に歌ってくださいね。笑ってる。プレス、おしゃべりして。はい、おしゃべりしてではなくて、しって感じで、ちょっとこのしの後にちっちゃいつを入れてみてください。おしゃべりして。で、で、で、ちっちゃい A が入ってて、ここ、語尾は息っぽく。おしゃべりして。で、息をちょっと多めに入れてください。ブレスして。噴水の周りで。はい。はじめの風の音程なんですけど、ちょっと低めっていうのを意識すると歌いやすくなるかなと思います。噴水の周りで。はい。まーにアクセントからのちっちゃいあーが入ってて、まりて。A が下から上にずり上がってます。噴水の周りで。っていう感じですね。ブレスして。みんな踊ってる。みんな踊って。って感じで、O が入ってて、ドにアクセントすると O が歌いやすくなります。みんな踊ってる、る。うが下から上にずり上がってます。みんな踊ってる、また、またって感じで、あーが下から上にずり上がってて、だ、だって感じで、あーが入ってます。また、で、だにアクセント。また、っていう感じで歌ってみてください。期待に応えるだけ、先に信じ切って折れた根を、
リハビリしてよ。嘘は初めましてだけで、不気味な瞳に触れただけで、確信に会えたから。はい、それではエムラの解説していきたいと思います。期待に応えるだけ。はい、ここなんですけれども、エムラも優しめに、期待にって強くいかずにね、優しく歌ってください。そしてキの後ちょっと切る、期待に応えるだけ、ブレスさ、はい、ここまでちょっと切ります。さ、気にで切って、信じ切って折れた根を、しの音がちょっと低いです。信じ切って折れた根を、って感じで、おが2つ入ってます。信じ切って折れた根を、って感じですね。ブレスして、リハビリしてよ、はい、ここなんですけど、リハビリしてで上がります。 A が下から上にずり上がってます。リハビリしてよよよーんって感じ。リハビリしてよんよん。難しいね。リハビリしてよん。で、コツなんですけれども、よにアクセントしてみてください。リハビリしてよんよんって感じ。ブレスして、嘘はは、はい、嘘は、そうにアクセントからのちっちゃいおが入ってます。嘘は、嘘は、嘘は。で、その後、は、はい、ここなんですけど、はの後にちっちゃいあがあって、ちょっとだけビブラートが入ってます。嘘は、は、は、って感じ。は、で、きて、じめ、きて、ましてだけって、だけの、けの部分でファルセット裏声で歌ってます。だけって、って、って感じで、ここ、えが入ってます。だけって、って、って感じで入ってます。そして、ブレスして、ぷ、きみ、瞳に触れただけで。はい、ここなんですけど、ここも切ります。ぶ、切る、君、ぶり、切るっていう感じで切っていきます。ぶ、君、な瞳に触れただけで。ここもね、ちょっと高めなので、ちょっと高いなっていう方は、ファルセット裏声っぽく歌ってみてください。ぶ、君、な瞳に触れただけで。はい、ここもですね、母音が入ってます。だけで、だけて、難しいね。だけて、だけて、って感じで入ってます。そしてブレスして、確信にブレス、会えたから。はい、あーえのこの部分がファルセット裏声になってます。あーえ、で、たで、地声に戻ってきます。あーえたから、からって感じで、ちっちゃいあーがまた入ってます。かにアクセントしてあげてください。あーえたから、会えたからっていう感じで歌ってみてください。最低言葉なんて後付けでいい、戸惑ってぬるくなってくまで飲み込んでしまえばもう遮れるかな。はい、それではビミロの解説していきたいと思います。最低言葉なんて、はい、ここなんですけど、最低ブレス言葉なんてって感じで、 A が下から上にずり上がってます。そしてブレスして、後付けでいい、戸惑って、これもですね、 A が下から上にずり上がってます。戸惑ってブレスぬるくなってく待て、はい、ここなんですけど、なーのところでファルセット裏声になってます。ぬるくなってて、てで地声に戻ってきます。て、ちっちゃい A まで歌ってください。そしてブレスして、くまで、までって感じで、まにアクセントからのちっちゃい A を入れてください。戸惑って、ぬるくなって、くまでって感じですね。飲み込んでしまえばもう。はい、飲み込んでしまえがちょっとアクセント入れてみてください。飲み込んでしまえばもう、もう。っていう感じで O が入ってます。飲み込んでしまえばもうもうって感じで入ってます。ブレスして、遮れるかな、はい、ここなんですけれども、遮れるのところちょっと高いなっていう方はファルセット裏声で歌ってみてください。遮れるるって感じで U が入ってます。遮れるアクセントしてみてください。遮れるかなかな、なって感じで、最後のなのところにもあが入ってます。遮れるかな、なって感じで歌ってみてください。高鳴る夜は眠れない、会いたいを認めざるを得ない、涙にちゃんと意味はない、ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる、おしゃべりして
噴水の周りでみんな踊ってる。またはい、それではサビの解説していきたいと思います。サビなんですけれども、初めのイントロのサビと同じような感じなんですけれど、最後の部分だけねちょっと変わってきますので解説していきたいと思います。高鳴る夜は眠れない、ないあーが下から上にずり上がってます。ブレス、会いたいを認めざるを得ない。はい、ここね止めざる、ちょっとね高いところはファルセットラブ声っぽく歌ってみてください。止めざるを得ない、ないって感じで、なーにアクセントからのちっちゃいあーが入ってます。ない、その後涙にちゃんと意味はない、あーが下から上にずり上がってて、その後ビブラート、ない、その後ブレス、ジュエリーを着飾るアリスも、はい、ジュエリーを着飾る、ここねファルセットラグで私は歌ってます。ジュエリーを着飾るアリスも、リスもって感じで、リーにアクセントからのちっちゃいイが入ってます。アリスも笑う、下から上にずり上がってます。笑きててるてる、ちっちゃい絵が入ってます。ブレスして、おしゃべりしてして、絵が入ってます。そして C にちっちゃいつ入れてみてください。おしゃべりして、ブレス、噴水の周りてて、ここにビブラート入れてください。そしてまーにアクセントからのちっちゃいあが入ってます。噴水の周りて、はい、その後みんな踊っとって感じでちっちゃい O が入ってて、ドにアクセント、みんな踊ってる、はい、この最後のところが音程違います。またって感じです。はい、詳しく解説すると、まーがファルセット裏声になってます。まー、その後だーで地声に戻ります。またーだーって感じ。またで最後ちょっとガラッとしてます。またっていう感じ。またっていう感じで、ぜひね最後まで集中して丁寧に歌ってあげてください。すごいいい曲だね。頑張って歌っていきましょう。高鳴る夜は眠れない、会いたいを認めざるを得ない、涙にちゃんと意味はない、ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる。おしゃべりして噴水の周りでみんな踊ってる。また期待に応えるだけ、先に信じきって折れた根をリハビリしてよ。嘘は初めましてだけで、不気味な瞳に触れただけで、確信に会えたから。最低言葉なんて後付けでいい、戸惑ってぬるくなってくまで飲み込んでしまえばもう遮れるかな。高鳴る夜は眠れない、会いたいを認めざるを得ない、涙にちゃんと意味はない、ジュエリーを着飾るアリスも笑ってる。おしゃべりして噴水の周りでみんな踊ってる。また